だよね。中央はそうで、G はマリーさんこんばんは。あ、いえいえ、とんでもないです。待ってほしいな。あれ待って。レシピ間違えてるの？うわ、微妙に腹痛い。微妙にお腹痛い。リルさんこんばんは。いや、お腹痛いんですよ。お腹下してるんですよね。いや、変なもの食べてないんですけど、あ、これなんか、あれっぽいな。なんかいけねえっぽい。なんだろう。いけないですね。あ、いけないですね。じゃねえや。お腹は痛いんですよ。はい。痛いんです。変なもの食べてないんですけど。冷えなのかな、わかんない。冷えなのかもしれないっすね。何なんだろうか。わからんです。英語見ればいいか。79、80ないとダメなんだっけこれ。80だね。そうだ、80ないとダメだね。79。なるほどね。お腹痛い。お腹痛い。さっき下したんだけど、まだ痛い。対戦中に漏れちゃうかも。どうしよう。どうしよう。マイナス2になればいい。マイナス7。あ、全然ダメだね。対戦中に漏れちゃう。マイナス3。オッケーオッケー。ダメだね、これ。そう。そうっすね。これはいける。佐藤さんこんばんは。もういける。薬は飲んでないですね。薬などないですね、そんなものは。よし、ランクいこう。オッケー。今日は、まあ、詐欺飛び関連と、まあ、サプリ的な、いや、どういうことですか？サプリ的なものもないですよ。
まあ、あとは相手オーバーヒート時の確定ガークラの連携があるからそれもやりたいね。マッチングが早い。今日ランクマ6位。こんばんは。マジっすか？ちょっとやってみます。あゆめさんこんばんは。一発目なんで今日の試合どんなもんか。なんで食らったし。うわ、なんで泣けてないの。大会はいや出たいっすね。出たいけどなんかなんすかね、なんかめぼしいのがあんまない。前に来るね。さすがにやりすぎたわ。何ゲージ使われて使わない。うわごめん、ちょっと後ろ下がりすぎだなこれ。もうちょっと前だよ。あらん47%。1回戦が正雄さん。ビリーの強い人っすよね。鎌倉さんこんばんは。仕事をしてきたよ今日も。明日も仕事。これはどうしようかな。ソリ偉いでしょ。でもちょっと対戦したらお腹痛いの収まったかな。結構前に出てくるから遠距離立ちしそこにぶちかましたいな。こういう感じで。うわー SPG レブブロー匂わせのそうね、使わないパティーン強いね。もったいね。前でよい。ここです。でも残念ですが明日知りますどうしてどうしてあさってもしあさっても仕事なのに。ゲージ使わないでおこうかなとりあえず。
逆に落とせた。 75%71。タバさんこんばんは。投げ食らってもいいよ。詐欺のレシピが画面中央、いつものやつで、そうだよね。画面中央は、画面中央はそうだね、ジャンプ値。寒暖差激しく体調崩しちゃう。いやー、そうなんすよね。なんか今日お腹痛くて破裂して死ぬのはちょっともう無理なんだけど。格ゲーやるより見る方が楽しい。まあでもそういう人がいてもまあいいっすよね。あ、65。前か。テリー。将棋で言うところのミル賞っていうんですか？ミル賞。3回目のストロークはインストール。もう、インストールしなくていいでしょ、そのゲーム。やめた方がいい。ラグい待って、ラグいスーファミ版の02並みになんかロード入った。よくないな。オーバーヒートしちゃうのまずいですね。総理、うわ確認しろ。ごめんなさい。今の確認してたらコンセプトさな。やっぱり。いやでもとりあえず大丈夫っす、対戦は。今のもったいない。シャガシー確認。うわマジかよ。オリー白井さん、前赤くない？え、どういうこと？うわソリーミスったコンボ。
出てない。最悪。今かげろう出したんだけどな俺。オーバーヒートのエフェクト、ああなるほど。今かげろう出したんだけどな、ごめんやらかしたわ。わ、遅れた。ごめん。いや飛んでねー。ステップが小ジャンプになっちゃった今。押してんの偉っ。もったいな。うわマジかよ。確定。うわーひどいね今の。ごめん。ガウスのエラ。なんか助かったんだけどバクステ1点読みだったのかな。やべ、いやごめんなさい、そう言って激痛。ごめん。危ねえ。なかなかやるじゃない。まあ私にはかなわないけどね。打ってくる。もったいない。危ない。うわもったいな。ソーリー。見てるよ。走ってくんの怖すぎなんだけど。うわーマジかよ。危ね。焼き鳥と日本酒うめえ。うわー羨ましい。俺も後でお酒飲もう。はいヘロー SPG。 うわー今の距離ねなんもなさそう。激痛です。たまにはどうかな。安い安い安い。
うわー、昇竜間に合ってねー。今のランクマいい練習して、いやそうっすね、それが一番いい。もったいな。SPG 使っとこうかなこれ。もうちょっと伸ばせばよかったな。焼き鳥食べるときはカイジ見る。ビールとセットじゃないですか。地下ロード。オッケー。いや今日ねちょっとねやりたいのがあって、あのシーンしか見たことない。相手がオーバーヒートした時なんだよね。オーバーヒートした時にこれが確定ガークラで無敵で割り込めないから、どっかでとりあえずこれを立ちの状態に引っ掛けてオーバーヒート確定ガークラさせたいんだよね。さあ当選。うわーごめん。疲れ掴んでるか。うわごめん、殺せてるって。結構前小ジャンプのさ先端とか当たるとき困るんだよな。割とつながる技がねえ。うわーごめん、単発確定やった。うわー遠距離 C とかでもいいな。えらい。これはムササビで入れ替えも視野ですね。ムササビが破れたまあまあまあ、ごめん。うわー安かった。今の小技じゃなかったな。危ね。うわ届かねえ。今日いつもよりみんなオーバーヒートしてない。どうすかね、たまたまじゃない。その拳のまっすぐさ。追い込めたと思うな。わーおトリ使ってねえわそれ。
楽い楽い、何それ。食らってんのかーい。今の差額できねえか。やってね。打っていく。偉すぎだろそのガード。俺が悪いわ今の。打つ必要なかったもん。まあ落ち着いていこう。冷静に余計なことしなくていい。なんでいいかな。うわうわー、確定しないのそれ。でもねえか、あそこで打ってくるか。まあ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 。うん。いろいろ怪しいね。怪しいね。やりたいことはなんかいろいろあるんだけど、ちょっと怪しいね。例えば今なんだっけ、オランダかどっかでやってるんですよね、大会ね。ガローも確か今やってるんじゃないかな。今日でトップ8まで決めて、明日最後らしいけど。これでいいな。これ実戦で決めたいな。ちなみにこれとしゃがみ C だと変わんないか。あ、これでねじ込んでもいいな。遠距離立ち C がさ、しゃがみの状態の相手に当たらないからさ、これだったらこれで触りに行って、これの方が良さそうだな。あ、こっちの方がいいね。C。こっちの方がいいな。腹痛え。やべえ。まあまあまあ。ブリチャ。この人強かったんだよな。しっかり勝ちたい。これうざいんだよね。で、飛び道具打つともったいな。
打ってくる。行くよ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 カイロスカイロスカイロス行くよ行くよこれうざいなマジで。ごめん、暴れちゃダメ。皆さんこんばんは。いや今の良くなかったな、見逃した。打ってくる。飛びよく打たない。偉すぎだろそれ。ごめん、暴れた。打つよ。危ない。中距離で飛び道具打ってくんだよね多分ね。それね。引っかかる。やべえ、ジャストできなかったよ今の。打ってくる。男。ごめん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 ってごめんってごめんってごめんって。これヒドゥンギアで死亡ですかね。そう画質戻してました。なんかね戻った。OBS を新しいのにバージョン上げて、そしたらね戻ったっす。おかげさまですいませんでした。うわーマジかそれ。切ないな。流し。いや小ジャンプにしたつもりが。飛び引っかかるなこれ。もう暴れてんじゃねえ。ソーリー。いや今の小技から忍び落ちでよかったか。危ない飛び道具。ごめん、こっち打ってる。最悪。もったいねえな。さあゲージ差ができてしまったので考えもんですね。うわーごめん。ヒドゥンギアで6割ぐらい減らされて、
あ、もったいない。あ、それって今の何重ねてた？立ち小径か、近距離近距離立ち B か今の。そうか、ごめん。そうだよな。やったわね。知らぬいですよ。うん。マルコ。思った。すごいそれ。うわー、舐められてんだそれ。はっ、もったいない。何やってんだ。何をやってんだ。そこにじゃね。危ね。うわー、うわー、バカタレ。ああ、むさ苦しい。もうちょっと清潔感。いた。あ、ごめんなさい。どうしようかなこれ。えら。痛すぎー。なるほど。おいしい。うわー、ごめん。そういうパターンちょっと想定してなかったよ。まあ、準備してなかったわ。おもむろに中断が。なんかぶっ飛んでた。ありがとう。
Over SPG. これならどう Over heat. 昇竜がないから、そっか、これ絶対書けないな。これならどうせよひらり知らぬの技よ覚悟なさいよしのぎ足で、37%か。 Over heat. これならどうせよひらり知らぬの技よ覚悟なさいよしのぎ Over heat. これならどうせよひらり知らぬの技よ覚悟なさいよしのぎ足 Over. なかなかでもこれを決める機会がないな。 Over heat. これならどうせよひらり知らぬの技よ相手がオーバーヒートしてる前提だからな。 Here comes a new challenger. レブ課長、多様地鳥龍炎部忍び鉢だね。このルートなんか結構やっぱ展開早いから順番がごちゃごちゃになっちゃったりとかするんだよね。リリー戦もちょっと前に出ていかないといけないね。遠距離立ち C がやっぱ強いから。それをぶち込んでいきたいな。Round one. Get ready. Fight SPG. ひらりはっせよさあやっとあらら偉すぎ。美味しい。重なってなかったぞ今。Round two. Get ready. Fight SPG. ソリこれダメダメダメ。確定しないからそれね。玉の毛あるからね。でもまあここで使われたところでって感じだな。それはそれで。使っていこうか。ジャンプ T が速いわ。危ない危ない危ない。うわもったいない。なんで投げれないの俺。危ねえ危ねえ。いろいろとうさんくさかった。Over SP. Over heat. うん、そうだよね。で、この間合いなんだよね、ガードでね。ガードでこの間合いだからな。で、プラ級。プラ級でまあ深めだから、ガード確認、まあガード、まあこっちでもいいのか。 Over heat. ここで、ここまでで確認して、まあ、コンボ行ってもいいな。 Challenger. 万が一、鍵飛びが当たってるようであれば。Mud versus
まあ、いずれにせよそこで詐欺で昇竜カードしてもしゃがし指導だから、まあそっちの方がルート的には分かりやすい。 Round 1. Get ready. Fight. SPG. 追われてる。ごめん、なんか引っかかってた。まあ上が目なんだな、それ。そういうフェーズがあるんだね。 Ready. Fight. SPG. カードキャンセルする必要なかったな、今な。まだまだうーん、ちょっと追い切れてないな。 Round 1. Get ready. Fight. SPG. ソーリー。ジャンプシール、近距離シールよかった。ここで下がったら負けだから。 Wins. Round 2. ある程度前のめりに行った方がいいな。 SPG. これよくない。ごめん、ジャストハイパーミスった。見て早いな、発生が。もうよし。痛すぎそれ。 Wins. Final round. Get ready. Fight. SPG. ミスってんな。うわー、やべ、激痛なんだけどそれ。やった何やってんの。ありえねえ、ごめん。ブレーキングミスってる。ひどすぎ。もう観念しなさい。頭悪いな。ひどかったわ。ごめん。ああ、ハイパーミスってんな。マジ。
重ねてんだけどな、ミスってんな。うわー最悪。シンプルに今しゃがみ C が届かなかった。 Round 2. Get ready. Fight. SPG. うわー痛すぎーそれ。うわーごめん、もう最悪だ、ごめん。ちゃんとゲージ見えてなかった、そこレブゲージ。レブゲージ見えとらんね。それよくないね、今の。穴嵐で浮かせて、忍び鉢でよかったな。消費。洗剤でもいいか。洗剤でもよかったか。殺し切りか。見えてなかったね、絶対今の。よくないよ。そうだね。打ち切りだったね。とりあえずラウンド取って、もったいないな、今のマジで。今のはもったいない。ソーリーの神が宿ってる。もうほんとごめん。よくないね。Get ready. Fight. SPG. 行くよ。避けてみなさい。行くよ。やっと。行くよ。飛べ。ダメ。飛べ。そして落ちろ。やべ、なんかレベルワードになってねえぞ。飛べ。そして落ちろ。まだまだ。ダメ。Preacher wins. Round 2. Get ready. Fight. SPG. 行くよ。あ、でかい。なんて出てないのレベル。許さないから。行くよ。必殺しのぎ。甘いよ。避けてみなさい。避けてみなさい。Final round. Get ready. Fight. SPG. 前出てくる。痛すぎー。危ね。安いな。ごめん。ありがとう。ジョーの弟子だって言うからもっと熱苦しRound 1. Get ready. Fight. SPG.
オーマイガー。やったね。うわー当たっちゃったな今の。許さないから。えっ、行くよ。避けてみなさい。行くよ。うん、 Wins. Round 2. Get ready. Fight. これや。うわー食らってんだか、ごめん。え、待って、勝利化けだ。こんなことある？勝利。うわーごめん。いや、あれ見たらちゃんと遠距離タッチ C だな。ちゃんと間に合うと思うんだけどな。割とこのゲーム投げ抜け、 Over. なんか SPG. あの状況で投げをスカる人があんまいないからな。グラップをすんだったらなんか飛ぶぐらいしてくるからな。6ほどなんかそこら辺の意識がちょっとまだ低いんだよな俺。 Here comes a new challenger. My versus プリチャ多くね今日。こんなに多いもんなのプリチャって。 Round あ、 1. でも対戦経験積みたいからありがたい。 Fight. すげえな。ごめん、返せたぞ、返すだろ今。ソーリー。 Preacher wins. Round 2. Get ready. Fight. SPG. 避けてみなさい。これが今日カイロスエレ行くよ。カイロスカイロスカイロスゲージを使ってうわーもったいね。ローゲージで My wins. Final round. Get ready. Fight. SPG. 危ね。むむむむむむ。ジョーの弟子だって言うから。 Round 1. Get ready. Fight. SPG. 避けてみなさい。ごめん、 SPG. 打ってくる。行くよ。いや確定してるな。なんかよくわかんない。出し切られた。許さない。
88%。ありがてえ。 Wins. Round 2. なんかミスだな。 Fight SPG. えらっ。飛べやったやっ行くよし行くよおんやっとええー、ごめん。やっ行くよちょっと一旦これ見せてあげるレブゲージ回復しとこうかな。私のもうちょっと伸ばした方がよかったか。であれば。いつも言ってるよな。よしレベル落ちたいんじゃないの？行くよ来て。行くよ結果忍び立ちここが私のありよくわからない技出さないでほしい。ガード硬直がわかんないから。どこまで技が出るのかがわからない。なかなかそんなのパンされないからな。 Over SPG. ちょっと一旦トイレ行ってきますわ。よいしょ。よいしょ。どっちの方がいいのかな。どっちが干渉しないんだろう。こっちの方がいいのか。Overheat. こっからでも入れ込む。あ、ここにそうだね。 Overheat. Overheat. Here comes a new challenger. Gato versus ガトー。現実的にちょっと11で Round 1. Get ready. Fight. 差し返すか。 SPG. やっと危ね。うわぁ。
白井さん、You can prepare SCS COTDM online tournament. Round 2. You have. え Really? え、何それどういうこと？ちょっと待って。やったぜ。やっと。やっと。ごめん。痛い。 Win. なんだろうそれ。ちょっと待って。 Final round. Get ready. Fight. SPG. 避けてみなさい。さあ。うわ痛すぎ。許さないから。食らってんのか。必殺忍び出し。もったいな。小技からゲージを使っていきたいですね。えい。おい。必殺忍び出し。えい。さあ。ごめん。え、ちょっと待って、何それ。うん貴様のような半端者、光を失っていようが相手にならん。Round 1. ちょっと待って、わかんね Get ready. Fight. SPG. 避けてみなさい。必殺忍び。追い込んだと思うな。避けてみなさい。さあ。可能性。 SPG. え。わあ、もったいな。あー、なるほどね。避けてみなさい。おい。意外とそういうパターンある。うわ、もったいな。Wins. Round 2. Get ready. Fight. SPG. いった。地に落ちろ。行くぞ。ごめん、やりすぎた。うわー、それな、練習したやつ。随分今日のトーナメント俺参加してなくね？ Ready. Fight. SPG. 追い込んだと思うな。避けてみなさい。うわー、なんか巻き戻ってる。いった。やったわね。こっちよ。でけえ。必殺忍び。あげろの前に。 Wins. You can なるほどね。
いやエントリーできるよって教えてくれたってことね、それ。 Round one. Get ready. Fight. SPG. ごめん。いてー。許さない追い込めたと思う。避けてみなさい。ごめん、ソリー。うわー、違う。これはいけない。近距離立ちだ。SCS のオンライントーナメント、なんかよくわかんないんだよな、あれ。何やってんの？小ジャンプに化けちゃったんだけど、ステップが。無理無理。確かどっかの州エントリーしてたような気がするんだけどな。結構先だった気がする。おさわり。 Over. SPG. Here comes a new challenger. My versus my. マイマイ。マイマイ。Round one. 同キャラ。 Ready. Fight. SPG. 安い、ごめんなさい。バカタレじゃん。バカタレがいるじゃん、今の。なんで俺ガンプしたんだけどひどいごめんなさい。ひどかったです。 Round two. Get ready. Fight. SPG. ラグ。許さないから。避けてみなさい。うわ、バックステに引っかかんのか、それ。Round one. Get
ソリ。あららうわ痛え。必殺忍びだはっや必殺忍び立ちだえいだえいだえいやあえいうわー最悪。必殺忍び立ちやったあならし。避けてみなさい避けてみなさい必殺忍びだあげろの前 Mine wins. Round 2. Get ready. Fight. SPT. 避けてみなさい避けてみなさいこれでどううわー届かね避けてみなさい飛べまだまだ避けてみなさいはっ避けてみなさい必殺しろかえ。あの許さない Mine wins. もうおさわりやっぱ意外と相手にすると前の遠距離タッチ C って嫌な技だな。自分で使ってるとなんかってなる瞬間多いけど、まあ強いんだろうなやっぱ。遠距離タッチ D はねちょっとねめり込んじゃうからなかなか使いづらいんだけど、まあこっちの方がいいわな。 Overheat. 覚悟なさい忍び合い Overheat. Overheat. 覚悟なさい Overheat. 覚悟なさい忍び合いやった Overheat. 79。まあまあ早いか。 Here comes a new challenger. Mine versus Kai. カイン久々。 Round 1. Get ready. Fight. 戦闘なんでそれを飛ばしてしまえばこっちのもんですね。避けてみなさいそんなケアしなくていいこれ。あねもったいねえもの。まあシャガシーでよかったんじゃないか。まあ何やってんの。バカタレだね。バカタレポケモンした今。 Round 2. Get ready. Fight. SPT. 必殺忍び立ちあげろの前どうか避けてみなさいえいよくない。ええもう入れ替わった。ああ疲れちゃったバカンス行きたいな Round 1. Get ready. Fight. SPT. でやったわね避けてみなさいあらら
ミスってる遠い。まだ打つ。Round 2. Get ready. Fight. うわーもったいね。バクステが小ジャンプになった。待って近距離 C にならないの。当たってんやん。ソリなかなかやるじゃない。Over. SPG. いやしつこいぐらい練習しておかないと。これやな。もうちょっとなんかこう省エネがあればいいんだけどね。まあ 37% だからな、この後は。詐欺飛びもだいぶ機能してるしな。詐欺飛びあるおかげでなんかだいぶまあコンボの後触りに行けるからかなり助かるな。まあ触りに行った後がまあまあ問題なんだけど、触って画面の飛び触ってステップ超ジャンプで投げつってもいいな。Here comes a new challenger. Mai versus Jenny. ジェニーか。Round 1. Get ready. Fight. SPG. ごめんなさい。
かよ。避けてみなさい。あRound 2. Get ready. Fight. SPG. うわーすげえ。許さないから。穴嵐。ゲージ回していこう。あなたを見ると Round 1. Get ready. Fight. SPG. 長いよそれで。ごめん。いや伸ばすべきだったな今の。ごめん。長えマジで。これさもっと遅らせて打っていいなだけどな。痛すぎ。うわごめん大慶。殺せたな今の。確認しようちゃんと。確認しろ。あなたを見ると Over. SPG. これならどう？ってよ。知らないの技よ。覚悟なさい。忍びがち。 Here comes a new challenger. やった。Ma versus Billy. ビリーね。2戦マジ難しいんだよな。人的になんか苦手だね。Round 1. Get ready. Fight. SPG. それよ。ガチョウス。逃げます。取り。
ちょっと反撃が安すぎたわ。もうちょっとゲージ入ってもよかった。 Get ready. Fight. SPG. 痛すぎー。あたたたたたすごい。タッキーさんこんばんは。今の殺しきれたな。ちょっとよくないな。今度伸ばせばよかったな。遠距離タッチ指導だったよね。遠距離タッチ指導からページ的にね SPG. どうだったかなって感じよ。で必殺忍びバチブレーキングで、まあ、ここら辺まで行ってもよかったのか。 Here comes a new challenger. あれ Versus mine. もうちょい。 Over. SPG. Overheat. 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 これ決まったら気持ちいいだろうな。 Comes a new challenger. Ronaldo versus ロナウド。ロナウド強くね？なんか思ったんだけど。すげえロナウドの遠距離タッチシーゲンめっちゃ強いわあれ。 round one. Get ready. Fight. SPG. オーバーヒートしとるなこれ。さっきの連携試すチャンスだな。だいぶ削れてんだよな。あくまでワンタッチだからな、オーバーヒート後に。 Ready. Fight. SPG. 足さばきはひょっとしたらわ Round one. Get ready. Fight. SPG. これ美味しい。いってー、それマジ痛い。
ごめん、出し切った。出す。なんかまずいよ。教えて。すごいよなそれマジで。なんでそこでスライディング打てるんだろうな。 Get ready. Fight. 怖いんだよな、これなるからな。出てくる。安かった。オーバーヒートしたらダメですね。 Fight. SPG. うわーマジか今の。偉すぎー。これでフィニッシュだ。ちょっと残った。くー、 ごめんなさい、私が悪かったで日す。本に行くとき打たなくていい勝利を打ってる。 Round 1. Get ready. Fight. SPG. 悪いね。Win. Round 2. Get ready. Fight. SPG. おいしい。あ、確定しねえのかそれ。あー怖い。あー怖い。ロナウド怖い。そうですよね。わかるわかる。双葉さんこんばんは。ロナウドサッカードッジボールやってる。だって手使ってるもんこうやって。もうハンドでしょあれは。 Over. SPG. おかしいじゃん。 Heat. うーん、まあそうだな。あとはまあこっからゲージをちょっと回せてないな。組み合わせた新しい格闘技。ブーメランと実戦空手を組み合わせた全く新しい格闘技。風雲剣。それはやめとこう。 あーはいはい、あいつねうまかったっすよね。今日ちょっとチラチラ見てました、仕事中に。ロナウドね結局やっぱいないんすよね、あんまり。 Here comes a new challenger. いや仕事もちょっとしてましたけど、 Billy versus Mai. 仕事もちょっとしてましたよもちろん。
Round one. Get ready. Fight. SPG. ガチョウスあ、もったいな。ガチョウスいやー、やっちまったぜ。ガチョウスおいあー、痛すぎ。ちょっと目指したいな、どっか。こっからのカムバックある？はっ！何それ？びっくりしたんだけど。なんで打ってきたそんなの。Round two. Get ready. Fight. SPG. よくない。いやー、ちょっと壊しガードのタイミングに入れてるんだけどな。やってもうた。あれ、そうだね、全部ジャストしないといけないな。Round one. Get ready. Fight. SPG. 45%。やっす、ごめん、ぶっ殺せた。うわ、もったいね。もったいね。 Round two. Get ready. Fight. SPG. 長いね。うわー、ごめん、重ねミスった。ごめん、ジャンプ C だった。やってねー、やってねー、ガチョウ戦やってない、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 やってない。本当にやってない、そんなの。 Final round. Get ready. Fight. SPG. 避けて
激痛なんだけど。飛ばしてくるよね、そうだよな。うわー、届いてねー。飛びがもう飛び道具がね安直すぎたわ。いや、この人のビリ強いな。この人すごいなんかちゃんとやってる感じするな。いやー、ちょっと操作ミスが痛いな今のは。Here comes a new challenger. Mud versus Terry. テリー。テリーどうってことでしょ、つまり。 Round one. Get ready. Fight. SPG. いや、バカ返せたの今。ソーリー。痛すぎる。あぶねえ。なんか死んねえけど助かった。バレバレのムササビが。 Get ready. Fight. これゲージ回していく。ミスってんだけど、詐欺。最悪。さすがにでしょ。そろそろスピーチ原稿を考えておいてよね。あなたにRound one. Get ready. Fight. SPG. 最悪。やってね。なんか出た。確定。ね。うわ、もったいな。いや。これ。そこで打ってくんのお金。トリメン。なんでなの。最悪。最悪です。上段先でもいい。そうそうそう、それでも OK です。 OK です。そうだそうだ、上段先もどう。ゲージを回して。やってねステップ投げがジャンプになったんだけど、最悪すぎる。
うわー、ごめんなさい、今の俺が悪い。は何度も受けてきたんだ。 Round one. Get ready. Fight. And Belly. 痛え、力強い。うわ、もったいね。ちょっとね、ミスが多い。ふう、そろそろスピーチ原稿をか。ちょっと休憩するか。このゲームテンポが速いから一生やれる。まずい、疲れるわ。 9K ですね。 9K。 一戦3分ぐらいがちょうどいいね。っていうか、なんだろう、やっぱテンポが速いっていうか、ゲームスピードが速いっすよね。なんかね、見るところも多いし、反応してリアクションしなきゃいけないところも多いし、防御の手段とかもやっぱいろいろ工夫しないといけないし、すげえ大変。いや、このゲーム大会3先でもいいと思うんだけどな。そう、そんな続かないっすね。そうなんです。だらだらやっててもまあ良くないんで、ちゃんとガッて集中してランクやって、あとはまあトレモとかカジュアルで、鉄拳みたいに5先でもいい。グランドファイナルとかは5先でも良さそうですね。グランドファイナルとかルーザーズファイナルとか。それぐらいの方がなんかこう見応えはありそう。このゲームさ、大会とか見てると意外と面白くないですか？やってること難しそうだなっていうのはなんか感じるかもしれないけど、結構なんか常にこう、なんだろう、お互いが刃物を持って人ごとに色が出ます。そうっすね。あとやっぱり一回触った時の爆発力がすごいから、お互いがこうナイフを持って向き合ってる感じがする。グリフォンだけ枝なんかグリフォン、まあいろいろ多分かわいそうな部分はあるんですけど、このゲームって受け身取らなかった場合に相手に投げ無敵がついちゃうからなんかコマンド投げキャラのグリフォンちょっと割り食ってますよね。まあそうっすね。そういう風になられても怖いから、まあでもグリフォンもうちょっと強くしてあげてもいいと思うけどね。カジュアルでも回すか適当に。グリフォンの中身はダイモンそれ強いじゃないですか。もうそれストローク残機みたいになってるけど大丈夫ですか？
これ狙っていきたいよな。これでどう？手足気合い知らぬの技よ。覚悟なさい。血のリアチやったわね。 SPG. Overheat. オーバーヒートして触って確定ガークラぶち込んでみたいなのやりたいんだよね。いやこれやりてえな、やりてえな、これやりてえな。許さないから。あ、おはようございます。お目覚めですか。この連携偉いね。あとは 50%、60% ぐらいのレブゲージの相手に対してまあ、レンガでオーバーヒートいけるような連携。連携ってかでもこれでいいのか普通に。オールガードで、これがレンガだから、これが 50% でどうなのって感じだね。90% か。寝ててもとか聞こえてた、不思議。これさ、なんか 75% じゃなくて 60% とかできないのこれ。なんで50から、これなんか25刻みなのこれ。もうちょっとなんかあんだろうこれ。なんでこれ50の次75なのすげえこれ嫌なんだけど。おかしくないかこれ。なんでガードゲージはさ、1% 刻みでさ、変えれんのに、レブゲージ25刻みなの。でもこの感じだと 60% 超えてる相手だったら、まあ確実にこれで、まあ90でしょ。まあいくよね。これでガークラだよね。ガークラってかオーバーヒートだよね。まあでもオーバーヒートさせたところで次あんだけゲージ使っちゃったら自分のリソースがないんだけど、端とかに詰めてる時で相手がもう 60% 超えてたりするような状況であれば狙っていけるよね。うん、そうだね。これはいけそうだよね。そうだね。55% だと多分これ 95% で終わっちゃうのかな多分。上昇率がこれどうなんだろうな。40% 上げれてるからこれで。やっぱ 60% 超えだね。相手が 60% 超えしてたらこれいけるな多分。これレブガードしてたらどうなの。ああ、もうとんでもないところでオーバーヒートしてるわ。まあでも、そうね。これだと、マイナス3でしょ。まあマイナス3で止めてもいいな。こっちだと、どのみちこれマイナ2だから、まあ、マイナス3で確定なしだから、ここで途中で見て変えてもいいね。で、オーバーヒートして、で、この連携が自分 60% 使うから、60% 使うから、だから 40% 以下、30何パーとかだったら、ワンタッチからガークラまで持っていけて、って感じか。まあ、ここら辺もちょっと意識していきたいな。とりあえず今日はランクはやらずに課題をこなしていこう。だいぶ今日はランクやれたから。あと50ちょいぐらいで SS3 か SS4 か。
お腹痛いのはね、治りましたね。はい、おかげさまで大丈夫そうです。 SPG! SPG! これならどうでよ気合い散らせの技よいや、そう、痛かったんですよ。今日配信始める前にちょっとお腹下してて、下した後もまだ痛かったんですけど、まあなんとかって感じで。SPG! あ、これぐらいになったら、これならどうでよ気合い散らせの技よこれでオーバーヒートだね。脱粉配信にはなりません。 SPG! あ、間違えた。 SPG! 違う。これならどうでよ気合い散らせの技よあ、これダメだ。え、待って。56%。あ、ダメだね。56%だとそうだよね。46%しか上がんないから、やっぱ60%超えじゃないといけないのか。これだったら確実に。 Heat! SPG! ゲーミングおむつのスポンサー、いや、かなり痛かった。ヒタフさんこんばんは。寝落ちの準備 OK です。どうもこんばんは。SPG! そうだね。相手が、この、相手のレブゲージがちょっとオレンジ色になってれば狙い目ってことか、これ。 Here comes a new challenger! これが一つの目安だな。 Marco versus Mai! ちょっとこのマッチ、カジュアルだから、いろいろそういうのを意識してやっていこう。馴染ませていく。 Round 1! Get ready! Fight! SPG! ごめんなさい。やったわハグいな。痛すぎ。ごめん。先飛びして。昨日プロ野球の試合、お、野球ってコンテンツあまりにも強すぎました。野球見に行くと面白いっすよね。俺結構好きっすよ。球場で見る野球が好き。サッカーよりも全然楽しいけどね。いや、安い。野球かなりいいっすよ。えら。許さないからねごめん、これ良くないよな。あ、ごめん、釣られた。日ハム自前の球場演出がやばかった。あ、そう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 、意外と演出すごいんすよね。わかるわかるわかる。 SPG! おもろいっすよ、野球マジ見に行くと。ね、Oh my god! 痛すぎでしょ。許さない
人つ今なお獣道やってくんないの？おちょやってくんないの？カジュアルだからよくないか。ホームラン確変入ってるのかと思うからビカビカ光ってました。なんか音と光の演出すごいっすよね。モニターがね。わかる。しかもなんか野球ってまあまあ、なんだろう。結構見どころが、なんか盛り上がるポイントが絶対あるじゃないですか。なんだろう、ツーアウトの時とかさ、ツーアウト満塁だったりとかさ。わかりやすくさ、なんかここはマジで緊張感あるなっていうポイントが、まあ巡ってくるから、結構。いや、サッカーはさ、なんか、わかんないけどさ、なんかタラタラなんかパス回しだけしてるような、なんか試合もあったりとかでさ、なかなかシュート打たねえなとかさ、シュートを打たないと、なんかそもそもなんか点数が入る入らないの、そのなんか場面にならないのに、なかなかそのシュートを打たないもんだから、なんか何にもヒヤヒヤしないで前半終わるとかさ、なんかあるんよね。これはチャンス。How are the games? Hi. Hello. Meditation Duck. ああ、そう、待ちくたびれちゃうです。そう。ああ、売り子さんね。なんか、あれって、歩合なんですよね、確かね。ビールの売り子の人って。多分なんか、時給がとりあえず決まってて、プラスで、なんかいくらその人が売ったかによって、多分インセンティブが入るみたいな感じだったような気がする。また野球を見ながらさ、酒を飲むのがまあ面白いんですよね。そうだからガチで売ってる。そうそう、みんなそうなんですよ。あと最近アイスとかも売ってません？まあ今この時期もう売ってるか、アイス。あの世界に太客という概念を聞いてもらいました。そうやっぱいるんすよ。その野球を毎回見に来るさ、おじちゃんとかさ、なんかね、男の人とか好きな人がさ、来ててさ、で推しの子から買うみたいなさ、なんかそういう文化があるらしく。うん、これ強いね。60% 超えたらやっていいな、これな。オーバーヒート時、オーバーヒート時でなり、相手のレブが 60% 以上が連携で確定オーバーヒート。これ強いと思うわ。帰りは舞浜かと思うくらい人とバスでワイヤでした。いいっすよね、野球ね。しかもなんか、どうだろう。球場によって違うのかもしんないけどさ、一番遠いさ、立ち見席みたいなのがあるんですよね。1500円ぐらいで見えるの。しかも、そこの席。西武球場とかはそうなんですけど、立ち見席があって、そこでなんか仕事帰りのサラリーマンとかが、なんかスーツ姿で、立ちながら野球見て、なんかビール飲んで、なんかそこら辺のなんか出前で、なんか出前じゃねえや、出店で売ってるような、なんか焼きそばとかフランクフルト食べてる。なんかすごいいい趣味だなって。で、これがオーバーヒートしてれば、近くにあったら行く気持ちわかる。ね、そうなんですよね。だからちょっととりあえず行くかみたいな。今だし行ってみようってなりますよね、あれね。オーバーヒートしてれば
comes a new challenger. Gato versus Mai. Round one. Get ready. Fight SPG. やべ。やべえ、今の良くないな。やったわね。ひどい。必殺しのぎ。ひどいなそれ。ぶっ込まれた。 Wins. Round two. Get ready. Fight SPG. うわ、安い。もう一発ぶち込めたな。今のさ、投げスカ見てちゃんとしゃがみ C 打ちたいよな。まあ遠距離立ち C でもいいか。ソリー。あ、これなんか雑なプレイすんのやめよう。Is baseball big in Japan? Yeah, yes, yes, yes. Very famous sports. Round one. Get ready. Fight SPG. ラグい。おい、それキリーサークをジャストしたい。ハイパーか。この練習もしたい。やったわね。できなかった。すごいおせおせだね。あ、the baseball costume, I remember. Oh, really? Round two. Get ready. Fight SPG. 痛え。いやー、できてね地に落ちろ。ー。いやー、ちょっと良くないなー、それ。 Perfect day. Gato wins. くだらん雑魚との戦いには嫌気がさす。 Round one. Get ready. Fight. 練習。ソリー。安かった、ごめん。楽天かいい。出てくる。いやー、それ引っかかっちゃったな。5一はダメだな。いや、ちゃんとそれガードしたいな。あ、ディスコ、あ、了解です。あとでちょっと見ておきます。いいじゃないですか、野球。ソリー。いやー、それなんか正面衝突で事故ってんだよな。
殴りに行きたいけど、もうちょっとアウトボクシングでもいいかもね。許さないなんか食らってるし、ボールガードできてなかった。真下に入れてたはずなんだけど。でもお酒も飲んだんですか、それ球場で。Get ready. Fight as うわーマジかよ、ごめん。キリーサークル待ってたんだけど来なかったな。まだまだできねえなーそれ。あ、ごめん。あ、すごいな。わーすごい上手。round one. キリーサークルちょっと遅いのか俺。 PG. 避けてみなさいこれ危ないんだよな。あーキリーサークルやりたい。なんでそれ俺食らってんだろうな。やったわねあららごめんソリ。許さない血に落ちろ血に落ちろお酒を飲まないお店が意味わからんくらいある。あー牛タン弁当うまそうめっちゃいい。いやーなんか技噛み合わないな。難しいな。やったわね穴嵐。うーんカロスバレないよカロス必殺忍び出しカゲロウの前にさあ追い込めたと思うな避けてみなさいバレないよカロス旅行中めちゃくちゃ食ってしまった。いやいいじゃないですか旅行中は。 Get ready. Fight as PG. いやーそれなんかやっぱ鋭いな。発生いくつなんだろうそれ。めちゃくちゃ速そう。怖くて体重計乗れない。大丈夫でしょそんな女子みたいなこと言って。許さないからごめん。いやーそれなんだよ。そう俺ねそれね遠距離 C 合わせようとしてんだけど、その相手の踏み込みにうわーごめん安い。一応75キロが目標。あー78まで落ちたのにってことか。なるほどっすね。 Round one. Get ready. Fight as PG. うわーもったいねやってねもったいない。これ危ないんだよね。
うわーマジかよ。避けてみなさい。鶏胸肉生活、まあ痩せますよね。いいと思います。 Round 2. Get ready. Fight. SPG. まあマイビー降ってこないんだよな。もったいね。いや今のなー、うわー大足。あ、間違えた、ソーリー。何やってんの。ああ、重ねてくるか。平井さんのところサブスクするよりもアスケンサブスクするとためになる。アスケンなんだろう。ゲーセンもいたらゲー受けのゲーわけ出してもらいたい。いや出したところで人いないっすよ。うわーもったいね。ソーリー。あ、殺せたやん今の。もったいない。アイアム90キロ。でも海外の人は体が大きいよね。 Round 1. Get ready. Fight. SPG. いやー今のなー、いやーそれ強えな。踏み込みがやっぱ速いし C が強い。うわお前ちゃんとやれ。ソーリー。残る。許さないから。スト2とストロークやってる人いた。ほえー。 Round 2. てかスト2あるんだ。 Fight. SPG. 92。あ、それひどい。やったわね。うわーそれそうなるやん。うわー出なかった。カゲロを出したんだけど。食事の写真アップロード。食事メニュー AI 解析カロリー計算。道家の踊りにも満たぬその185センチ。俺を倒せるとでも思ったか。同じ身長じゃないですか。 SPG. いやそんなね AI 解析なんかしなくても大丈夫です。僕を見てください。痩せてるでしょ。痩せてるでしょ。僕を見て痩せてるじゃないですか。僕がだから答えです。 The new challenger. Ma versus Ken. 栄養素は足りてない。間違いない。それはその通り。不健康そう。マジ不健康ですね。Round 1. Get ready. 不健康極まりないと思う。
ごめん。やってねやってね。なんだそれ。もっと緑の野菜。最近野菜食べた覚えがないですね。本当の自分の食生活栄養素を見直すチャンス。外食はやっぱ良くないですね。一番良くないね。ダメっすね。鳥。飛ぶんかいそこ。うわーもったいねえ。遠距離 C だったな今な。I work out a lot also. I'm not fast. あ、ファットか。なるほどね。怪しいものを持ってないかって。冷凍ブロッコリーはそうそういいって言うんですよ。そうなんですよね。いた。いやーそうだよな。レブしてれば飛びたいよね。だからレブガードしてる相手はまあ結構その後隙間あって飛びがちだから、その飛びを咎めるようなムーブができればいいよね。ごめんマジか。わーお。なんかよくわかんない。パルプンテケビンおもろいな。まあまあまあそりゃそうだよな。そう打てないよな。ああいや、竜炎部でよかったかな。
Nice parkway. I saw I bike ride. 運動してるんだ。あべ弱いっちゃった。で今 60% 超えてた状態だったから、あそこは 80% 超えてるからこれいけるやん。でオーバーヒートさせられるでしょ。確定じゃん。であそこから遠距離タッチ C で触れて、まあそっからっていうか、まああの状況だと結構ガードゲージが削れてるからな、難しいけど、状況でちゃんと整理しないといけないな。痛すぎ。めちゃくちゃいるやん。お金。うわごめん、踏み込みが足りない。あそうなるよな。コパンガスにはいいかな。危ねえ。ミスってくれた。危ねえ。激痛なんだけど。ヤーラさんこんばんは。うわーごめん。打つよ。いやー間違えた、ごめんソリ違うわ。I'm very grateful and try to make the most the park。 配信者置いてくれ。いやいやもう全然いいですよ。はい、置いてきぼりで大丈夫です。is giving the best なんつうのエクササイズってこと。風呂入ってたら英会話だらけ。全然いいと思います。そうね、エクササイズしてないね。普段エクササイズしてない。最高の運動ですか。最高。まあゲームが一番かも。これオーバーヒートしてさ、オーバーヒートしていや確定じゃなくてこれめっちゃ強いよね。一回触ったらこれ絶対勝利で割れないから、全部レンガだからこれ。これめっちゃいいと思う。確定でガークラさせられるし、オーバーヒーってフレーム増えないですね。増えない代わりに、体力ゲージの下にある青いゲージが赤くなって、攻撃をガードするごとにそれが削れてって、0になるとガードクラッシュする。そう、ガークラですね。お、SS3 強そう。
そう、オーバーヒートがくらあります。かつオーバーヒートしてると、なんだっけ、ジャストディフェンスもできないし、レブブローも打てないし、とか、いろいろできないことが増える。Round one. Get ready. Fight. SPG. これなるよあららこれなるよさあ避けてみなさい楽しませてまあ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 。シュワルツロン楽しませてまあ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 まシュワルツロンドあ。来ない。うわー、食らってんのかよ。シュワルツフレイシュワルツフレイカイロスカイロスカイロス許さないからあっぶね。グローバル白井を目指す海外ジョークを交えて負けるために心拍数が最後トレーニングである。なるほどね。 Get ready. Fight. SPG. 美味しい。あらのうわー、ガキャン偉すぎー。シュワルツロンドよくない。シュワルツロンシュワルツロンド打ちます。信念のある男って素敵だと思うわけいや、No no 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 noob no noob。そんなこと言っちゃダメ。あれめくりっす。避けてみなさいノーゲージ。 Wait. Round two. Get ready. Fight. SPG. 楽しませてくれシュワルツロンドいやでもだいぶね、防御の方法アジーバクステとかシュワルツロンド入れ始めて良くなってるね。これでめくり、あ、ごめん。避けてみなさいうわ、うますぎーそれ。知ってる。シュワルツロンドシュワルツフレイシュワルツフレイ避けてみなさい見切れるかこれ1ゲージで詐欺飛びするわ。何それ、パニッシュになってる。ガーキャンだから Get ready. Fight. 恐ろしいんだけど。オ楽しませーマイガー。シュワルツロンドたまには打ちますよ。うわー、マジか。確認しろ。ごめん。シュワルツロンドシュワルツロンド見切れるかシュワルツロンド
かしましいだけかと思う。なんつうのビッグ e スポーツ Round 1. カウンターストライク。カウンターストライクは日本ではあんまり人気ないです。これがよガロスあーマジかよ。ソーリー。避けてみなさい。楽しませてくれ。シュワルツロンド。ごめん。シュワルツこれ逃げたいね。うわマジかよ、ごめん。逃げまーす。シュワルツロンド。0年代はカウンターストライクの全盛ではあった。今日本では Get ready. バロラント、 PG. オーバーウォッチあたりだよね。どうかな。偉すぎ。シュワルツロンド。許さないから。うわ殺せたんじゃないか今の。もったいない。今のさ超必殺忍び鉢だよね。ごめん。シュワルツロンド。風車崩し。楽しませて Win. トラッシュゲーム Ready. Fight. やっぱ海外と日本ではお確定してるゼロフレームすげえな。うわーステップしてくんのかそこ。ガーキャン仕込んでたわ。風車崩し。 Mine. Win. I played Overwatch 1 and every update they made it worst 新年の何が楽しいのか全くわからん。 Round 1. Get なるほ ready. ど。 Fight. SPG. これがよやっと欲張った。シュワルツロンド。シュワルツロンド。ごめん。そりゃそうだ。大丈夫せ。やべ、てか今の安かったら殺せたやん。最悪フェイントから忍び鉢でよかった。避けてみなさい。やっと勘違いかも。Fortnite big injury. Yeah, Fortnite play kids. 避けてみなさい。どけどうかな。うわ、えら。シュワルツロンド。楽しませてくれ。シュワルツロンド。いやー違う。
GTA6 延期。いや、来年じゃない？確か。 Final round. 普通に。 Get ready. Fight. SPG. 26ってもともと来年の26って発表だった気がするけど。避けてみなさい。そう、元から来年っす。うわー、ごめん。避けてみなさい。うわー、もったいない。遠距離タッチだろ、そこ。そう、来年っす、来年っす。信念のあるいや、生きてるでしょ。No, it was meant to be this year. あはは。出てくる。ごめん。燃え尽きるがいい。なかなかオーバーヒートしてるよ。これはチャンスなのでは？いやー、やりたいだけ俺がギリギリ死んでるかも。今のやりたかったのになー、ガークラ連携。 Fight. SPG. まあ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 。痛すぎー。痛いんだけど。オフでやる分には楽しい。オンライン異常者がめちゃくちゃ。あー、まあでもそれも含めて GTA の面白さなんじゃないですかね。 Fight. SPG. うわー、もったいね。仲間やられたらサーバーから2ゲームで追いかけ回してた。 Get ready. Fight. SPG. うわ、もったいね。避けてみなさい。どうかな。チートで無限 PK。ああやつ相手のゲーセンでもやる。信念のあるストリーマーがゲームを台無しにしてる。俺がゲームを台無しにしてるだって？そんなことないでしょうよ。いや、これ殺せたな。まあ殺せるか。海外勢も処理さんを使い超えてきた。殺し合い結構メンタルにくる。格ゲーが下手くそ。ほんとそれはそう。何も言えない。いたー、安く済んだ。やったわね。
ふざけるな。画面の前で声でしまっちゃった。いた。シュワルツロンソリー。シュワルツロンドシュワルツカンタセーあ、ごめん。GTA 買うならご一緒しましょう。白井さんやろう。俺が来てから。一見かしま No し way が PS5 can handle a GTA 6 if it overheats. Get ready. Fight SPG. せいシュワルツフェイシュワルツフェイうわー、マジかよ。今の遠かったんだよな、ステップすんの。シュワルツロンドごめん。シュワルツフェイ見切れるか我が理想の前にうわー、ごめん。ジャストミスった。リレー動き要求スペック。まあでもちゃんと作るんじゃないですか、そこら辺は。 Ready. Fight SPG. 画質下げて。しかし楽しませてくれシュワルツロンドシュワルツフェイシュワルツロンドシュワルツフェイ踊れシュワルツロンドシュワルツロンドそこだ15fps just like GTA 5 did on PS3. Get ready. Fight SPG. 我が理想の前に消えろシュワルツロンドシュワルツロンドシュワルツロンドまずい。シュワルツロンドシュワルツフェイ我が理想の前に消えろ楽しませてくれシュワルツロンドせい見切れるかせいおとなしくしてもらおうファイロケラン複数で撃たれて処理落ち粘着爆弾。あれ分かんないんですよね。ごめんなさい。GTA ほとんど分かんねえわ。5ちょっとやったことあるぐらいかな。まあでもバイスシティとかまあやってたか。やってね。やってね、すごいすごいすごい。何何楽しませてくれシュワルツロンド楽しませてくれシュワルツロンドやってね。なんか B 出たんだけど最悪。おとなしくしてもらおう I can get a girlfriend in GTA 6. Get ready. Fight
本当に？ガリオスそういやー、それ話してくるかなと思ったんだけどな。シュワルツロンド避けてみなさい必殺忍び立ち避けてみなさい必殺ごめん、確認して。忍び立ちシュワルツクイえいダーセーえい見切れるかシュワルツロンドダーまあまあまあ。これが今日ガリオスセー飛べやってないやってない。もうこれマジ化けるスライディングが最悪。これどうにかしてくれ。5は人に勧められてやった口。英語で会話、悪口だと言われないからいいかも。 Round 1. Get ready. Fight. まあおもろいけど、正直多分やんないからあんまり。多分画廊がやってれば画廊やってるから、薄いな普通に。多分やんないと思う。必殺忍びまあ味見はする可能性は高いけど。どうかなうん、多分ガラやってますね。やる時間がない。I saw、him stream PUBG a week ago. Pretty. PUBG 僕好きなんですよ。 PG シュワルツクイ否定してるわ。シュワルツロンドセーシュワルツクイ必殺忍び立ちあげろの前しかし見切れるかシュワルツロンド楽しませてくれシュワルツロンド喧嘩だよもうこれ。避けてみなさいダーうわもったいね必殺忍び立ち避けてみなさいシュワルツクイシュワルツロンドいや今のは通じなくて面白い。まあなんかいいですよね、海外の人と交流するの。 Fight. SPG. 飛べやっあ見切れるかシュワルツロンドダー覚悟なさいよ必殺忍び立ちどうかなおとなしくしてもらおう必殺忍び恥ずかしい感じだったから離脱したよ。恥ずかしくないよ。信念のある男って素敵だ Round 1. 下手くそだけ Get どね。 ready. Fight. SPG. うまっ偉いね。見切れるかシュワルツロンドダーセーうわー最悪。飛べこれが今日飛べ見切れるかダーセーシュワルツクイシュワルツクイ見切れるかっこいいしない格ゲーだけ恥ずかしい。 Round 2. Get ready. Fight. SPG. いや今のさ確定したんじゃない遠距離 C が。しかし
やべ、安かったなこれ。どうかな、おとなしくしてわファイトシュワルツロンドせよ見切れるか下がりすぎだなこれ。ツロンドせいオーバーヒートする。えらいそれ。格ゲーがさすがにプロ。まあま一見かしましあタイトル違いますけどね。最近はもうやってないから。 One. Get ready. Fight. 見 SPG. 切れるか見切れるかシュワルツロンド許さないからプロフェッショナルヌーブ基礎力が全然違う。そうっすか。 Ready. Fight. SPG. そんなことないっすけどね。シュワルツロンド昔から格ゲーやってただけだから。せよかっこいいコンボ。いや最大はもうちょっとありますね。あれは最大じゃないけど、まあ伸ばさないと倒しきれないなと判断してっていう感じですかね。 Round one. Get ready. Fight. SPG. せよせうわマジか。うわマジか。面白いうわーなんか701出るとか。あーまあまあまあそういうのもありますね。 Get ready. 自覚が薄いやついたらまあいやまあでもしょうがないっすよね。そんなもんでしょ。シュワルツロンドソーリー。せよせよ我が理想の前に消えろせよしかし危ね。楽しませてくれシュワルツロンドせよせよどうかな最悪。浦井さんの前は強い。他のゲームは前使えないしねって思う人います。 Get ready. Fight. SPG. まあ前以外は他のゲームだったらね、他のキャラクター使うから。シュワルツロンドせよこれ結構このムーブ強いって思うんだよな。ソーリー。ごめん。いや厳しい。おお。一応上げてるよ。上げて落としてる。一見かしましいだけ前できつい組み合わせ。 Round ダルシム有名。他のゲームにダルシムないって返しておいた。わかるいい？い SPG. やないないない。
前が面白いから。こんなのだって自分の頑張り足りないだけでしょ。ごめん、そりゃそうだ。シュワルツロンドやってね。もう近距離になってない。おとなしくしてもらおう。まだまだ必殺忍び立ちさあ必殺忍びざっくり見てるときは割と真面目に見学。ああ、本当ですか。あんまり学ぶところないと思うけど。 Fight! SPG! シュワルツフェイスイこれですよ避けてみなさい飛べ痛い。えらい。シュワルツロンドシュワルツパンタセーやっとやあららシュワルツフェイ飛べダー見切れるかオーバーシュワルツパンタセーやっとさあ避けてみなさい覚悟なさいいや、これ潜在版でもよかったか。だけでいく。本当っすか。ストロークの時から信念のある男って素敵だ Round 1. Get ready. Fight! SPG! 取り。わあ、重なってね。シュワルツロンドええごめん、それよくない。避けてみなさいごめん、やってないやってない。いろいろ来た。避けてみなさいちょっと待って、忍び待ちミスったんだけど。最悪。 Round 2. 最低裁判所じゃん。 Fight! SPG! それはもどうかな必殺忍び立ちあげようのないしかしうごめん、早かった投げが。シュワルツロンド楽しませてくれシュワルツロンドどうかなガロス見切れるかシュワルツロンドまだまだ見切れるかオーバーシュワルツパンタ我が理想のおとなしくしてもらおういや、もう最低ですよ、ほんと。はい。一見かしましいだけかと思った Round 1. Get ready. Fight! SPG! 必殺忍び立ちしかし薄いな取り。シュワルツロンドどうかなガロスせいせいやっとやっと避けてみなさい安いな。ごめん。やっと Win. Round 2. Get ready. Fight! SPG! ここでかい。必殺忍び立ちあげようのないしかし見切れるかやったわね
うわー出ない。遅い遅い遅い。何やってる。遅すぎだろ今の。許さなきゃ。バカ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 。もう最悪。ねえなんで出ないの。ちょっと待って。もうなんかお互いもうミスがすごいじゃん。お互いいろいろありすぎじゃん。どっちもなんか限界なんだけど。いや超必殺忍び鉢ミスると弱小竜出るのがマジやばい。立ち悪いな。やばすぎ。危ねえ。ごめんなさい。トリダメでした。いやーちょっとよくないそれ。俺の下手だったな今。まあ、化けやすいっていうか、まあコマンド入力下手なんですけどね。ただこれだけ。シュワルツロンドシュワルツフェイシュワルツフェイ生きれるか。おとなしくしてもらおう。ファイトシュワルツロンド一見貸しまし。いやシビアじゃないっす全然。簡単だけど、まあ、展開が早い状況でコパコパとかで確認してシンクしないといけないから。あ、Thank you for subscribe。 はい。返せたの今の。うわバレてる。苦しい。ゲージ相手。いや殺せたよ今。もったいない。なんかいろいろ意識しててちぐはぐになってる。これはよくないな。よくないな。今のはミス。あべ、やんなくていい。やんなくていい。やんなくていい。負けたから。勝っても負けてもこれでやめる。うわ痛すぎ。終わり。わあ
違う今ね膝を打ちたかったの。膝を打ちたかったのに膝が出なかった。 Get ready. マジ出ねえんだよなこのゲーム。いやーバカー。だそういうとこだよ。そういうところだよ。そこでちゃんと。信念のある男って素敵だと思うわ。ありがとうございました。超必殺忍び鉢まで冷静にしっかりつなげないとダメ。こういうところだよね。ちょっとトイレ行ってきます。そしてお酒を持ってくる。 SPG. さすがに海外最低裁判所は通じていなかった。まあ難しいっすよね。難しい。ジャパニーズジョーク。というわけで KP チェアス。今新しいことにすごい挑戦してて、今までできていなかった部分を改善しようとかしてるんですよ。だからミスが多くなる。うますぎ。まあそうっすね。まあちゃんと身につくまでにはちょっと時間かかりますね。少しね。意識的に立ち回り変えてみて。いや、立ち回りっていうか、立ち回りじゃないっすね。防御のテクニックとか、まあ、とっさの状況で小技からしっかりダメージ出すとか、まあそういう感じじゃないですか。あ、そう。誰でもそうなる。あとはまあ、課題作ってそう取り組んでます。あと配信をしてないときは、何かしら、新しい武器を自分の中に一つとか二つ取り入れて、やれることは増えてきてるから、まあここら辺の確定オーバーヒート連携もそうだし、全部連が SPG. 逆にオーバーヒートしてる相手だったら Overheat. もうこれでガークラ確定でとかね Overheat. っていうのはまあ昨日今日で考えてたんだけど、
最大コンボ狙いに行くことが多く、少し相手は読みやすくなっちゃってる。でもそんな最大コンボ狙ってないっすよ。狙ってない狙ってない。置き攻めいける状況だったら置き攻めいってるだけかな。あとはまあやっぱりなんだろうな、まあ普通にパニッシュしてそこから最大を狙いに行くっていうのはまあもちろんそう。ガークラゲージもりもり減る、あんまりオーバーヒーしないから。そうだからオーバーヒートするとかなりやばいんですよ本当はね。これめっちゃ強いから。別にこのしゃがみ C 指導じゃなくてもよくて、これでもいい。長い技、相手が立ってればだけど、これで確定だから。普通に相手がオーバーヒートしてる状態、こういう立ち回りの状態で相手の飛びをまあ意識しながらどっかでこれ引っ掛けて、ここでクラッシュして、まあそうっすね、いけますね。いやだからなんならもっとゲージ使えばダメージは上がるんだけど、これもだな。全然ダメージを上げられる。簡単にやっても500近くは出るから、まあだいぶ強いっすよこれ。オーバーヒートしてるやつおるわついに。まあそうっすね、そうそう。逆にオーバーヒートさせに行くこともできるから相手のドライブゲージじゃないや、レブゲージが 60% になってればこれで確定でオーバーヒートだから。なんでドラクエ3買ってるんですか。このゲーム買いましょうよ。やったら絶対面白いからこのゲーム。絶対面白い。保証する。このゲーム絶対面白いからやれば。いや、そこからさっきのはできない。なぜならばあの連携で自分はレブゲージを 60% 使うんですよ。これで自分が60増えてるじゃん。ナイトレインなんだっけ、あれだ、あれだ、名前出てこねえわ。フロムソフトウェアのゲームですよね。コンボむずそう。いやコンボ簡単ですよこれ。めちゃくちゃ簡単。だって基本的ななんかつなぎがさ、なんだっけ、これ普通にスト6でいうオーバードライブ技をキャンセルでつないでるだけだから、こうやって順番に出して。あ、そうそう、エルデンリングだ。エルデンリング入力猶予は、いや全然もう普通に、だって化けるぐらいだから。だってこのスライディングが、ダッシュからのスライディングが斜め123、天気で言うと3なんだけど、
これが昇竜に負けるぐらいだからね。こうやって昇竜が323で出る。323。ガラの最適解デバイスパッド。いやー、そんなことないんじゃないですか。わかんないけど、僕はパッド以外はもう使わないからあれだけどね。ダークソウル3初のフロムゲームで、なるとフロムソフトウェアのゲーム、まあ、僕の方が先輩ですね。僕はアーマードコア1作目からやってるんで。だからこれオーバーヒートさせた後だよね。まあソーリー間違えた。ここでオーバーヒートして、でも自分が 60% だからこれを回復しないといけないんだよね。最初の雑魚に3日間手続けてゲオリソーになりました。クリアできたんですか？できましたよ。 AC クリアできた。ナインボールだっけ、最後のなんか敵みたいなやつ。違ったっけ？あ、ブラッドボーン有名ですね。そのゲームも人気あるよね。確定オーバーヒートさせたところでって感じではあるよね。まあでもオーバーヒートさせたらさせたでこっちが状況有利だからお、そっか、これだからか。6周すごいっすね。切り捨てるというスタイル他までできん。まあでもああいうなんかシビアなゲームがあってもいいですよね。 I played all of them. I love them a lot. いいね、好きなタイトルがあるのは。14、71、78、85、92。7ずつ増えてんのか。これで6なんだ。これ7、8、これ8増えんのか。デモンソウル、はいはい、ダークソウル、1、2、3、ブラッドボーン、赤狼。あー、赤狼やってみたい。やったことない赤狼。面白そうですけどね。何ヶ月かかる。多分ね、イライラしすぎてハゲると思う。赤狼 is amazing. Maybe too hard for you. あ、きついんだ。あー、まあまあ DMC1 はちょっと難しかったけどな、あれな。海外にも伝わってきましたね、確かに。格闘ゲーム以外は下手くそなのがバレてきた。そう、カメラがやばかったですね。I would be impressed if you can even beat Dark Souls 1.
舐められてるな。 Overheat. ちなみにこれ本当に割り込めないのかちょっともうちょっとちゃんと検証したい。ホタルの昇竜4フレ。 Over SPG. ガードでソリ Overheat. ガードでリバサ。 Overheat. で Overheat. ああ、オッケー。確定だね。 Overheat. He can't spam broken my move in Sekiro 確定ですわね。4フレの昇竜で割り込めないんだったらもうこれは確定でしょう。 Overheat. 見せてあげる。刻みましょう。私のっていうかさ、このコスチューム早く出してくれない？ けない。 SPG. DLC であのコスチューム早く出してほしいんだけど、使わせてほしい。 Overheat. これなら Overheat. これなら見せてあげる。偽物か着物、そうそう。いや、やっぱこっちの方がしっくりくるよ。There is a mod、where you can get that. あー。no mod。no mod。イドゥンギアの時って、まあまあ確かにですね。そうっすね。それを言われたらそう。もう当たんないからな、これな。見せてあげる。リーチが短い。 Overheat. ペッてペッて何これペッリーチが短すぎるね。初代の衣装は実装してほしい。イドゥンギアで衣装変わるのはご褒美。 Pretty but yes so short short range ご褒美だけどあんま決める機会がないからなこれ。 Overheat. Keep beating up Hotaru. She needs to suffer. こいつな。うん。これでもやっぱ強いね。オーバーヒートしてたら絶対こう触れるもんな。いや、エロさとかじゃなくて、やっぱ知らんのいい舞っぽいじゃん。らしさがある。エロとかじゃないから。違いますよ。らしいじゃん。やっぱり。 Overheat. 弱キャラ、超必殺技、短いケース多い。そうですね。だからどこでも、いろんな状況から、コンボで拾える技を持ってるキャラが強いですよね。そうよ。 Overheat. グリフォンなんてグリフォンらしい個性の塊。グリフォンは何よ。グリフォンは、まあ、投げキャラはやっぱり強くしちゃいけないっていう、そういうことだと思う。
画廊の調整とか修正まだなんか何にも発表ない。何なんですかね。早く修正してほしいんだけど、バグを。ダメージ食らってる最中にガークラゲージ減ったらダメ？バヒジ。ダメ？だってそれガークラゲージって言ってるのに、ガードしてないのに減るのっておかしくないですか？そもそも。だってガードゲージなんだから。ガードしてない時に減ったらおかしいでしょ。グリフォンよりホタルの方がよっぽど泣きキャラ。いや、そう。そうなんですよ。で、ホタルの、なんかムカつくところって、まあいろいろあるんだけど、まあ、ムカつきはしないけど、もやっとする。ガーキャンでコマンド投げをホタルが仕込んでる時に、こっちがパナシとかを警戒して、何にもしてない時にさ、仕込んでるガーキャンコマ投げが暴発して普通に投げられんのがムカつく。端っこでさ、置き攻め行ってる時にさ、パナされるかなと思ってこれガードするじゃん、こうやって。そうすると相手はガーキャンのコマ投げを仕込んでるんだけど、起き上がりに。それが暴発して普通にコマ投げここで食らうっていうのが一番ムカつく。なんだよそれって。ふざけんなよって思う。そらねえだろって。足速いコマンド投げ。これって案が許されてるのおかしい。空投げ以外、いや、ホタル空投げも持ってますよ。コマンド投げはダメージ低くないです。ちなみに。このゲームって、このオーバードライブ技レブ技からレブ技にキャンセルできるから、レブコマ投げから他のレブ必殺技にキャンセルできるんで、コンボいけるんですよ。コマンド投げからコンボいける。そう、飛び道具も返せる。いや、ホタルはね、すべてが恵まれてるよね。そう、有料物件ですね。If you make my hair blue like Hotaru, then she gets broken moves like No, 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 no. こいつ弱いところないんじゃない？ホタル弱いところないよ。ホタル全部が強い。明らか周り90点くらい、意図して140点くらい。まあ、ホタルは一番強いね。ホタル、カイン、まあ、ビリー、ガトー、マルコ。青くすればいいってもんじゃない。オーバーヒートしちゃうもんな。これよくないよな。ビリー3位、ガトー4位。いや、そこら辺は難しいっすね。ホタルが一番強くて、次に来るのがカインなのは間違いないんだよ。じゃあその次何が強いかっていうと、まあ、順番つけづらいですね。Who is more popular, my or I think Jenny. 二強は間違いなくカインホタル。恐竜のマスクかぶれ、ケアブフル阿部教官。あ、確かにあったあった、そんなの。見ててやばい。まあ、すごいですよね。ビリーも強いと思うけどね。ビリーは強いよ。おかしいもん、あれも。
前より有名な。うん、yes, yes, yes, yes. うん。ジェニーポピュラー than 前。やれるって伸びしろしいけど、ジェニーはね、結構強いと思う。まあ、前も強いけどね。ビリー、北斗丸。あ、そう、北斗丸がいたわ。そうだ。北斗丸強い。北斗丸強かったわ。そうだ、そうだ。うん。北斗丸強いですね。最弱グループ。グリフォン、ジェニー、ガナチ、マイ。難しいな。そこにジェニーを入れるのはちょっと難しい気がする。Is Rock and Terry strong? Yeah. うん。わからん殺し枠、ロナ、いや俺ね、わからん殺しっていうか、ロナウド強いと思う。ロナウドは強いと思います。ロナウドさ、ロナウド強いところって、いや、めちゃくちゃそう。いや、ロナウドね、北斗丸と並びはしないです。そこまでではない、今は。My is bottom tier? No, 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 no. いや、何が強いってさ、俺、まあいろんな強い技あると思うんだけど、これ強いよな、マジで。あ、プラ1なのか、これで。マイナ1だもんな。Jenny is just simple to start with cross C simulator. C simulator とは始めるのが簡単。なるほどね。なるほど。玉胸トラボトムやろ。使用率から見て明らか調整待ってます。いや、これ強いんだよね、これ。これは強いよ、マジで。これ、タッチガードすればいいんだけど、これ。タッチガードすれば有利増えるんだよ、こっちが。タッチガードした方がいいの。これ、しゃがみガードすると、持続になるから、相手が有利になったりとかするんだよね。これ。で、なおかつこれ。ほら、見て。これ。壊しとかさ、下段技、こうなるんだよ、これ。こうやって。やばくないこれ。ほら。I will send emails every day to SNK and tell them to not my 残儀の膝。いや、そう、残儀なんですよ、これ。で、これをさ、立ちガードしないといけないのよ、要は。しゃがみガードしちゃうと、立ちガードしてプラス3。しゃがみガードすると、マイナス4とかなの。持続で、まあ、プラマイ0。マイナス1なのよ、これ。で、要は、この距離ってさ、小ジャンプでこう攻めに行きたいのよ。この距離。この距離って、こうやってさ、攻めに行きたいじゃん。こうやって。でもこの距離って、こう食らうんだよ、これ。飛んでると。ほら。要は、小ジャンプを防止する機能もありつつ、こういう技を潰せるんだよね。こうやって。
まあこれはあれか、まあ、壊しかなで、やばいじゃん。じゃあまあ一応、ガードしたら有利な立ちガードしようってなるじゃん。立ちガードしたらプラスだし、まあこれはマイナス3だけど、すごい持続だから。じゃあ、そうすると、どうなのかっていうと、こういうのを打ってくるんだよね、スライディング。平気な顔して打ってくるよ、こうやって。すごいだるい、これ。リフティングに対、あ、そう。どれだっけ。これね。やばいよね、これ。いや、結構ね、このキャラは強いと思う。ロナウドは。うん、強いと思う。そう。壁ができてる。ダウンした後のボール置き攻めは、まあ、そこそこですね。赤玉早いね、これね。これね。俺強いと思うんだよな、このキャラな。いろいろやれることが多いよね。あ、そう。これも強い。ソリ。これもすごい強いね。ブランカじゃないけど、あれの人形攻めぐらい崩してよかったら。まあさすがにそこまで悪さはしないですけど。だって今あれでしょ、ワイルドハント出されたら絶対に確定のセットプレイあるでしょ。ワイルドハント食らってもその後コンボが続くし、ワイルドハントジャンプで逃げてもみたいなセットプレイあるでしょ今。あ、空中からもやれますよこれ。なんだっけ、なんかあった。あ、そう、これだ。これなんかこんなんあったはず。違うな。なんかこんな感じでなかったはず。食らって負けてる人たくさん見た。ふざけてるよなこいつな。いや俺強いと思うよこいつは。これか。変則弾ガード固まっちゃいそう。いやそうっすよね。けど結構さこれ強くない？普通にプッシュじゃない。これ強いよな普通に。いいキャラだと思うけどね、キャラ。俺は。なんで後ろに行くのこれ。
色物好き。いや、でも僕、ロナウドは使わないっすよ。 SPG. 前使いますよ、僕は。理論上最強。どうなんすかね。難しいですね。まあそこまでこのゲームがまだ発売1ヶ月ちょっとなんで、煮詰まってないから、なんとも言えないけど。いや、ロナウドは多分ね、俺強いキャラだと思うんですよ。普通に。このキャラって。いや、思ってるけどね。めくり飛びしながら球を後ろ。ああ、やれそうね。確かにやれそう。よくわかんないし。さすがこれちょっとないかな。 SPG. あ、ないね。 SPG. SPG. これでだってロナウドプラス1なんだよこれ。 SPG. 必殺 SPG. SPG. プラマイゼロか。 SPG. トトムみたいに詰まるとしょうもない系、ダンみたいにわからんシネアになる。いや、わからんシネア系かもしんないですけどね。どっちかっつったらいろいろなんかあるから。ダットリーのバラにしか見えない。いや、これがまあ中段じゃないのがいいよね。まだね。まだね。 いやこれで寄ってこられんでまずいよねこれ。これは結構怖いね。これやばいよな。絵面がやばい。絵面がやばいよねこれ。これ怖くないこれ。飛び道具だってさ一緒に進んでくんだよこれ。起き上がりにボール出してボール透かして中段最大。ああ、まあ多分そういうのもあるんじゃない？多分心理現象。その胸トラップからコンボ始動なんかいけると思いますよ。まあ多分例えばだからこれで寄ってこられるからさ、このロナウド自体を殴ろうとするじゃん。で殴ろうとするとまあ殴れるけどボールが当たるからボール当たってそっからコンボとかさ。だから結局手出せないんだよね多分ね。ちゃんと調べてないから分かんないけど。これもう恐怖じゃないこれ。飛び道具と一緒に来るんだよこれ。でどこでもこうやって飛ばしてくるからね。ちなみに言うとペンって強いと思うよねこれね。うんこのキャラおもろいな。まあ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 。いや、僕は使わないですけど、僕はマイ使うんで、僕はロナウドは使わないですけど、このキャラクターは結構強いと思う。ローズのビットをキモくしたバージョン。そう、操作できるみたいな感じかな。よし、とりあえず今日はこんなところで私はもうそろそろ寝る準備をしたいなと思います。明日も仕事だからね。明日も明後日も仕事だよ。そんな感じで明日も画廊で遊びたいなと思います。では雑魚だよ。こっちが雑魚ですよ。そんなこと言わないで。お疲れ様でした。腹痛は治りました。ありがとうございます。ではまた明日。お疲れ様でした。ありがとうございました。雑魚は寝ます。仕事頑張んない。お疲れ様です。